ヤッホーアリサです。ヤッホーサワラです。はい、今日は大人気企画のアリサの、間違えた、大人気企画はい、今日は大人気企画の筆箱の中身を紹介していきたいと思います。イエーイ。ということで今日はアリサの筆箱の中身を紹介していきます。せーの、どうぞ。ティアラチャンネル、アリサの筆箱の中身はじゃん、あの中身じゃなかった、アリサの筆箱はじゃん、こんな感じです。結構シンプルめな感じになってます。でこれは無印で買いました。はい、なんかシンプルなやつが欲しいなと思って、あとはちょっと中身が多いから減らそうと思ってちょっとちっちゃいサイズに買いました。だってめっちゃあるんじゃない、そんな使わない、いや待って、これ多すぎ、ちょっと多すぎよね、さすがに。これは500円くらいだったと思います。あ、400円くらいでした。じゃん、結構あるんですけど、まずこれが筆箱と一緒に買ったシャーペン、無印のなんですけど、めっちゃ使いやすい。なんか太さとかもちょうどいいから書きやすいです。これなんですけど、友達とお揃いで買いました。なんか仲良しな5人グループがあって、その子たちとみんなで同じの買いました。これは 0.3 なんですけど、あの細いけど、この持ち手はもう細いんで、なんかこの持ち手が三角になってて、とっても書きやすいです。で、アリサが大好きな紫とピンクですね。はい、これはロフトで買いました。これは押しても振っても出てくるシャーペンです。で、これはですね、あの色が結構あったんですけど、青とピンクにしました。このシャーペンはちょっと、なんだろう、なんか壊れてるんだけどなんだろう、なんかシンプルって感じなんですけど、これはなんか家にあったのでちょっと勝手に入れました。クルト画となんかです。はい、はい、次はカラーペンです。まずはボールペンから。これはですね、無印のまたなんですけど、これ本当に書きやすくて、クラスにあの班に一人は持ってるって感じです。で、赤と黒、あ赤と青です。でも赤は結構使うんですけど、あんまりこれ、あのなんだ、ボールペンのこれ赤がなくならないから、とってもたくさん使っております。はい、もうこれは本当もうリピ買いですね。本当もう無印に行ったら買うって感じ、なくなったら買うって感じで、もう本当毎日買ってます。なくなったら毎回買ってますっていうくらいおすすめのボールペンです。次はサラサです。これはお姉ちゃんからもらいました。ミルクブルーグリーンです。エメラルドグリーンのミルキーって感じです。なんかノートを中学生になってノートまとめに結構ハマってるんですよね。だからノートまとめの時によく使ってます。はい、そして黒ですね。黒はなんかアリサは普通にあの教科書に名前書くときってネームペンで書くと思うんですけど、ボールペンの方がなんか書きやすいのでボールペンで書いてます。で、もうサラサラって書けるのでね、おすすめです。ボールペン、これは誕生日にもらいました。で、なんかユニコーンがあります。で、これ紫色で、これもノートまとめるときによく使ってます。はい、そして次はこれ、じゃん、マイルドライナーです。あ、この4色を持ってます。で、オレンジもあったんですけど、オレンジはこれをもらう代わりにお姉ちゃんにあげましたはい、ということでこれが4色入ってます。で、これはミルキーな感じのカラーで、痛々しくないって感じ、赤じゃなくて赤みたいな、青じゃなくて青みたいな、痛々しくないカラーになってるから見やすいです、ノートが。あとなんか絵を描いたりとかでも使ってます。ティアラチャンネル。
次はあのサブちゃん、サブではないけど筆記用具じゃないものを紹介します。定規、これは何だろう、初めて東京に行った時にウィゴーで買った気がします。なんかウィゴーの商品みたいなやつで紹介した気がする。原宿のウィゴーで買った定規です。熱で定規ってなんか溶けたりしてなんか曲がったりするじゃないですか、暑い日とかなんか縮んだり伸びたりとか。でもこれは金属みたいなやつだから伸び縮みしないからとてもおすすめです。だから金属はいいけど落とすときにちょっとガッパガーンみたいな音が鳴るからびっくりしますね。そしてハサミ、これバーバパパのハサミです。はい、ピンクで可愛いですね。写真は 2B 使ってます。なんか濃いめの方がいいかなと思う。なんか筆圧が薄い気がするから、だから濃いめの方がいいかな、濃いめの方がノート見やすいから 2B にしてます。で次消しゴム、消しゴムね、これ仲めっちゃ仲いい友達と同じなんですよ。消しゴムがたまたますごくない。でこれ本当に消しやすくて、これこのマークです。はい、こんな感じです。そしてあと修正テープ、結構間違えるから修正テープはで、なんかミニサイズだけどあまりなくならないのでおすすめです。はい、今日はアリセの筆箱の中身を紹介しました。この動画がいいと思ったらグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。バイバーイ。